が見えにくいな。これを動かしてこれをグーって動かしてで、ここから外すと。よし。外れた。これ大丈夫かな。なるほど。ぶっ壊れないかちょっと心配だな。よし。なんか引っかかってんな。やばい。よし。全然違う。日々。
下の方が難しいな。いいね、これが難しいな。一番下のやつがやっぱり。いった。だいたい合ってるかな。うん、合ってる。あとはあ、いけた。ああ。合ってる。ああ、よし、終わった。狭すぎてよかった。こういってくるって回ってくるって回ってこう切って問題ない気がする。最後にかけ方のチェック、ベルトのかけ方のチェックして問題なければベルンチを外しちゃって外れた。
エンジンかけて書く。